出会って3年だいぶ大きくなったなって上京してきて、はい、そこから18キロ増えたの。なんか大腸がんリスクのある菌がありますって言われて、君さたまに体から血吹き出してるよね。俺何回か見てるよ、白い T シャツが赤く染まってくところ。これが悪性だったらまず適正体重まで一回戻そう。できるんかなとはめっちゃ思った。あのね、できるかできないかじゃないんだよ、やるかやらないか、痩せるかデブのままいるか決意するだけなんだって。おめでとうございます。君はダイエットモニター2号です。これからコロスケ君の減量を始める。このチャンネルはある一人の男が100億事業へ挑戦する物語である。この日北原はある男を呼び出した。もっちゃん、はい、おはよう。おはようございます。おはようございます。おはようございます。いつも YouTube 撮影ありがとうね。はい、今日も一日お願いします。はい、お願いします。今日はですね、はい、実は君の上司のコロスケ君に僕から一言言いたいことがあります。はい。もっちゃん、君はコロちゃんと知り合ってはい、お仕事するようになってどれぐらいの月日が経ったんだい？そうですね、僕は1年弱ですね。なるほど、はい、この1年で君の上司大きくなったなって思わない？そうですね、あのこうやって北原さんの撮影に何回も一緒に投稿させていただいてるんですけど、はい、うん、まあ、確かにあの当初に比べたらだよ、ね、ちょっと大きくなってきたかなっていうの。まあ結構優しく言葉を選んでるけどさ、はい、デブだよな。デブです。デブだよな。はい。これステージオンとしてさ、どうなの、上司がデブって？そうですね、あの会社の顔でもあるんで。そうだよね、彼会社の顔でもあるよね。はい。しかも太ってることからさ、彼もう体中ブツブツだらけだよな。そうですね。ねえ、ちょっと俺一肌脱ぐね。コロスケ君ちょっともう待機させてあるんで。本当ですか？はい、あのこのまま行くと彼確か27だと思うんだけど、27でもうメタボなんだよね。このまま行くと彼もう全身マジでブツブツだらけになると思うんだよね、うん、それだけじゃなくてクライアントもお客さんも社員も離れてくんじゃないかな、うんうん、だってブツブツなんだもんブツブツです。そうですねなので、はい、彼のダイエットをね、僕は促進応援したいなと思ってますので、はいはい、以前からねちょっとずつそういう話はしてたんだけどね、今回僕が新しいね挑戦をするということで彼を巻き込んじゃおうかなって思ってますので。はい、っていうことは、はい、これからダイエットが指導するということで。そうです、彼はダイエッターになります。ダイエッターになる。ダイエッターになります。はい、じゃあちょっと呼び出します。はい。コロスケ君座りたまえ。すごく緊張のあるシーンですかね。そうです、今日はちょっと以前から思ってることをお伝えしたいと思います。僕に。そうですよ、君に。僕に。はい、はい、続きます。何？いや、なんか、どうだ。いや、全部久しぶりやなと思って。大丈夫ですか？はい、はい、コロスケさん、はい、呼ばれた理由はわかりますか？呼ばれた理由、戦略ですね。今日はそんなんじゃないんだよ。違います。君さ、チャンネル登録数よりさ、はい、体重の方が増えてない？いや、僕自身の体重ってことですね、うん、出会ってどれぐらいになりますか？もう3年目です、ね、になりますよね、はい、僕はね、多分出会った時よりも一応意識してるので、多分コロちゃんと出会った時ってもっと細かったかもしれない。あ、少し骨が出てるくらいこけてたかもしれない。で、ただ痩せるだけじゃダメだなとか、うんうんうん、スキンケアもちょっと意識するようにしてたし、で、自分のコンプレックスをね、ちゃんと、うんうん、多分出会った時って俺まだ爪噛んじゃってた時だったと思うんだけど、そう、俺の爪とか見たことあった？あ、あります、ね、ギザギザだったでしょ、うん、直したんだぜ。すごい、めっちゃ綺麗ですね。そうだよ、磨いてるもん、ちゃんと。そして歯、うんうんうん、一番でも印象が大きいかもしれないです、うん、当時の写真も残してあるけどさ、うんうん、歯、うんうん、これも綺麗にしたんだよ。怖いけど歯医者さん行ってさ、で、歯
めっちゃ綺麗だったんですよ。銀歯も全部なくした。はいはいはい、はい、うん、もう全部付け替えたんですか。全部変えた。全ての歯いじった。改造期間1年かかった。歯だけで。それと、はい、全身脱毛。それに比べてコロスケ君、君はどんどんでかくなって、どんどんできものができて、不清潔って言われることが多いから。まあ俺はそこまでは思わない。本当ですか。俺はそこまでは言ってない。本当ですか。でも君はさ、はい、会社の副社長というポジションを取ってるわけでしょ。そうです。そしてしかもさ、それぞれのビジネスマンだけじゃなくて、はい、YouTube のチームの管理監修をしながらさ、はい、かつ裏方として存在を表に出してるわけじゃん。そうですね、今は、うん、はい、それでなんでビジュアルまで裏方に行っちゃおうとしてるの。副社長だよ。社員の皆様の前で、お客様の前で挨拶するシーンが増えていくわけですよ、うんうんうん、めっちゃすごいです。そして君今いくつですか。今27歳です。だいぶ見えにくい服着てるけど、はい、27歳の腹じゃないから。そうですね、うん、まさにおっしゃる通りは見えにくい服でちょっとごまかしつつ、なんか全然見た目にはこだわってないですか。周りの人に言われない、どうしたって。だって出会って3年だいぶ大きなったなって。俺もしかしたらワンちゃん俺の YouTube より育ってんじゃないかってそんななんかこうでも僕それこそ北野さんと出会って3年なんです、うん、3年目っていうのをお伝えして、うん、東京に来だしたのが5年目になる、うん、場になるんですけど、東京に来てからで言ったらマックス18キロぐらい上京してきて、はい、そこから18キロ増えたの。僕マックス84まで行ったんですけど、うん、今何キロや。今は多分80ぐらいかもしれないですけど、うん、元々はもっと痩せ型ではありました。どれくらいだったのかな。60キロ台ではあったんで、うん、全然増えてます。60キロ台だったの。ちょっと僕そもそも体重測らないんで分かんないんですけど。もうね、その時点でダメだわ。体重への意識を。体重計は家にないですよ、ね、それがダメだわ。皆さんもちょっと言っていただいたこのブツブツというか、うん、これができだしたのも多分こっち来てからどこになりました。それはストレス。いや、もう明らかに食生活。ああ、おっしゃる通りです。これ視聴者さん側からしたらさ、うん、YouTube 見てくれてる人からしたら言い過ぎやと思うかもしれないけどさ、君さたまに体から血吹き出してるよね。吹き出します。俺何回か見てるよ、白い T シャツが赤く染まってくところ。あのね、20世紀少年っていう漫画見たことある。あります。あの毒で体から血吹き出して死んでくんだけど、それリアル20世紀少年やってるの君だけだからね。マジで北原さんの前でもなんとかティッシュでこうガムテープで押さえつけるっていう。いや、笑い事じゃないくらいひどいじゃん、うん、それ将来絶対後悔するぜ。うん、それはそう、うん、でね、コロちゃんはねこれからまだまだね体力全開で行くわけじゃん。でもさ、今のままだと仕事が発展してったら君間違いなく会食増えてくでしょ。うん、そうです。うん、僕どっちかって言ったらちょっとそういう場にお呼びいただくことが多いからね。でさ、今がマックスだと俺思ってないんだよ、うんうん、これからだと思ってんだよ。そんなにないとは思うんですけど、勝手にそのなんか運動してた時代の貯蓄がまだ残ってるとは思っちゃってるんですよ。どういうこと。あ、筋肉が太りにくい体質ではまだ入れてんのかなっていう、ね、これね、もうじき30になるわけじゃん、あと3年でね、はい、俺も20代の時って結構やんちゃしても太らなかったんよ、うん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 、でも30代に迎えるにつれ、あれなんか太ってきたなってやっぱ感じるようになってったんだよね。まあ、まさにあれ太ってきたなって感じてるでしょ。俺31歳の時美容室オープン1号店オープンしたんだけど、その時もう若干もう膨らみかけてるんだよね、うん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 、で間違いなく20代の時の代謝と30代の時の代謝と今40だけど40の時の代謝って間違いなく変わるんだよ。代謝ってわかるかい、はい、ね、基礎代謝だよ、はい、あの生きてるだけで消費できるカロリーだよ、うんうんうん、でそれがねどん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 悪くなっていってんだよね、年齢とともにね、うんうん、でこれから悪くなるのに君これから会食の回数増えるから、うん、ってなるとね、まだまだこれから超えるぞ。そうですね。しかもなんかちょっと体型がダサいって言っちゃわれます。
体型がダサいな、はい、本当に、はい、髪の毛もチリチリだしさ、そうなんですよ、肌はブツブツだしさ、体型はブヨブヨだしさ、なんかそんなにこう見た目に身を入れれてないんですよ。そうだからね、別にねビジュアル関係ないやんって思うかもしんないけど、いや関係あるんだって、うん、そういうところからきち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 っとやっていかないと、うん、仕事の姿勢に全部に出るんだって、うん、いや仕事は仕事ですって思うかもしんないけど、部下はそう思ってないから、クライアントはそう思ってないから、そう、うん、ちょっと最近思ってたりするのは YouTube って言われるとああってなるんかなとかっていうのも勝手に思ってたんですけど、いや君がねYouTuber として演者に出るんだったらワンチャン作ってるキャラクターでいいよ、うん、じゃあ君のチャンネル名なんだっけ、ホリデーホリデーランプ、ホリデーランプ、はい、更新してるの？いや、してないです、しないです。でしょ、はい、おしゃれしてくれるんです。でしょ、そうなんですよ、なんか YouTube っていうのになんか変にこう紛らわされてるだけで、仕事としてをちょっとスタンスをするのは確かに必要なの、うん、いや確かにね、別にふっくらしてるなぐらいだったら言わないよ、うんうん、もうふっくら通り越してるからね、そしてこれからまだ増えるからね、そう、うん、だからね、これを機に前々からね相談させてもらってることってあるじゃないですか、はい、ダイエットのチャンネルを立ち上げたいと、はい、なぜなら僕が痩せて、うん、人生変わって本当に痩せれてよかったなと、はい、でダイエットのチャンネルを立ち上げたいって相談していて、はい、でそこにコロちゃんまた入ってくれてくださいって仕事としてオファーさせてもらってるじゃないですか、はい、そのダイエットのチャンネルを運営してる人間がデブってどうなの、うん、おっしゃる通り、わかる、これなんでこいつデブなんて、いや北原さ、お前さ視聴者さんにさ、うん、来てくれてる人に対してさアドバイスしてるけど、お前の側近の人間デブだからって、うん、カメラマンデブだからってならん、なります、なるよな、うん、俺はコロちゃんのこと大好きよ、一緒に仕事したいよね、だから俺が関わるチャンネル、俺が出てくるチャンネルは見てもらいたいよ、うんうんうん、でこれがダイエットでさ、うん、こんなにダイエットに対してガンガン言っていて、だからデブは何々なんだよっていうような発言をしちゃう時もあると思うよ、うん、なぜならダイエットをするチャンネルだからね、うん、そのお前がデブってどうすんのって、うん、絶対なるって、北原にダイエットを迫られるコロスケの正直な心境とは、多少なりともこの今のチャンネルでもある程度こう僕もなんかこう YouTube の会社があってっていうところの話があるからこそ、なんかちょっと分かりやすく話してもらってたりとか掛け合いさせてもらいやすいとかあるのかなとは思って、うん、確かにちょっとダイエットやるならダイエットは必要だなと思いつつ、いやでもなんかちょっとできるんかなとはめっちゃ思ってます。あのね、できるかできないかじゃないんだよ、うん、あるかやらないか、痩せるかデブのままいるか決意するだけなんだって。俺絶対このタイミングで食事は見直した方がいい、ほんと太っていくから。君これからもまだまだ働くでしょね、クライアントさんといっぱい会うでしょ、はい、食事するでしょ、絶対食事のルール、体の体調コントロールのルール、絶対このタイミングでしっかり作っていった方がいいって。そうで、君の周りにはインフルエンサーが増えていくからね。はい、確かに、なんかこうそれこそ北原さんとかのお金でちょっとこう裏方として今言ってないか表に出るっていうことも増えてるので、うん、なんかただそれだけで何もしないのうちでやばいんだ。そうだよ。そしてさ、俺とどめはさ、はい、ね、この前さ、しょうちゃんとのね写真撮ってたでしょ。はい、キャラ変わってるかな。なんだあのイケメンブランディングは。イケメンブランディング。俺しょうちゃんのこと大好きだよ。はい、応援してるし、はい、応援してもらいたいし、はい、素敵だなって、はい、しょうちゃんかっこいいなって。これビジュアル磨きまくってるじゃん。はい、素敵じゃん。で君一緒に写真撮ってたでしょ。そうです。トラックに写真載せてたよな。いや、そうです。写真詐欺やん。写真詐欺でした、あれ。完全加工だらけだ。完全加工だらけだよな。で、キャラでいけんかなって、キャラがもう嘘つき側に回ってるやんけ。確かに。君の今のアイコン何あれ。なんで等身大で勝負しないの、それ言うなら。写真技術に確かに頼ってる。君が今言ったことをそのままぶつけるんだったら、アイコンはそのままじゃないと。ああ、今の状態です。そうだよね。確かに、絶対それはそうです。でしょ？実際、こうネット上で会う姿っていうのとこうギャップがあるのはあんまり良くないです。いや、差ありすぎでしょ、アイコンと。あれ、でも化粧とかもしてもらってたんですよ。うん。いや、化粧だったらまだいいよ。やってはいけない加工をしてないのかどうかだよ。あれは、トラックはやってます。
完全にやっとるかな、うん、だからもう発言と変わってるじゃん。そのキャラで行くんだったらもう逆に逆張りでブヨブヨになって演者もっと光らせんかいじゃん。はい、もうおっしゃる通りです、うん、どっちで行くの、ブヨブヨになってくの。だけどブヨブヨでいいかなって思ってたんですけど、別になんか僕見た目気にせんでもなんかサポートしてる人が全然いい映り方してたらいいなと思うんですけど、うん、ダイエットチャンネルに手伝ってもらうってなったらいい映り方はせんでしょ、間違いなくで思ってたんですけど、どっちかって言ったらそれこそ YouTube だけ見てる感じだったりするので、うん、なんか自分が代表としてもらってるポジションっていうところを考えると、ちゃんと仕事っていう側面を考えたらブヨブヨか綺麗な方がいいっていうと綺麗な方がいいなとは。絶対そうだよね、はい、ね。ということでおめでとうございます。君はダイエットモニター2号です。あ、僕が出てモニター側になるってことですか。そうです。じゃあモニターとなるターゲットさんがどういう人たちなのか、まずシンプルにエンドユーザーであるダイエッターのお客様ですね、うんうん、単純に自分一人じゃダイエットできないなとか、ダイエットちょっと決意しようかなとか、そう思われている方々、痩せられないダイエッターの方々ですね、はいはいはい、もしくはあとは痩せれてるけど綺麗を維持したいっていうような方々ですかね、うんうん、はい、だからこれモニターちゃんと撮ってって、はい、ダイエットの変化を追ってきます、はい、ちゃんとそれやっていかなきゃいけないので、これからコロスケ君の減量を始めます。うわ、めちゃめちゃ正直なこと言っていいですか。どうぞ。北原さんのやつきつそう。いや全然そんなことないよ。タイミングとしてお声掛けいただいたのすごく嬉しいなっていうのもあるんですけど、うん、ただでもほんまになんていうんですかね、食事制限をしたことがないんですよ。食事制限って言わせない、食事改善だ。食事改善だ、改善だ。それは、あ、そうですね、そう改善していくんだよ。食べていいもの食べちゃいけないものを決めていく、改善なの。え、これって一人暮らしの男でもできるものなんですか。一人暮らしの方がしやすいよ、うん、家族と暮らしてた方が絶対しにくいって。誘惑めっちゃすごいし、ね、家族全員が一致団結して、ね、改善していくっていう食事をねするんだったらいいけど、一人暮らしの方が全然しやすいから。確かに、うん、僕家に冷蔵庫がないんですよ。いいね。で逆に言ったらコンビニ食ばっかりなんですよ。うん、買っていいものと買っちゃいけないものを言ってた、うん、基本的に草食べなさい。草, 草とタンパク質だ。 どれぐらいやっ今何キロ。今多分80前後ぐらいやと思います。じゃあ標準体重は、標準体重が何キロかも全然把握してないです。67だったら僕今多分15から13キロオーバーです。オーバーしすぎや。確かに。じゃあコロちゃん、これを機に適正体重まで一回戻そう。そうです。いやでもほんまになんか全然多分こう嫌がる要素もなければ、嫌がるのもおこがましいなとは思って、ちょっといずれやらなあかんをずっと長引かせるよりかは、北原さんにこういうきっかけをちょっともらえるもんで。そうだよ、俺だってダイエット決意した時さ、ね、もう YouTube とか、はい、SNS でもガンガン言われてたし、よくねダイエットに意識高い方がね、デブに人権はねえっていうことをね、まあ自虐でも言うじゃん。まさにそうだと思う。ボロクソ言われたもん俺。まず人きれいにするまで前に自分見たらどうですかって。そしてコロちゃん、ダイエットチャンネルやる前にまず自分見た方がいいんじゃないですか、入ってくるわけです。そう、チャンネルで関わるものはちゃんとちょっと知見は多少つけないといけないと思うし、ん、そうだよね。やりながら。じゃあ目標体重まで、適正体重まで、はい、コロちゃんの食事に対してちょっとああだこで言わせてもらいますけど、お願いします、うん、まあ僕がちょっと痩せるのに対してちょっとどんなこうものが取れるか分かんないんですけど、もちろんダイエットは分かるんですけど、うん、はい、ちょっとぜひチャンネル登録して頑張ります。そう、もうコロちゃんは撮影もしながら演者でもあれと思ってるので、うん、まあ、しっかり目標体重まで進んでいけれるように、はい、一緒に頑張っていきましょう、はい、ぜひ。はい、で僕自身もね自分の挑戦をしていくので、はい、痩せました、はい、で終わりにしたくないなと思っていて、だから歯も綺麗にしたし、うん、ね、肌も意識してるし、はい、髪の毛も意識してるから、ね、これからちょっとメイクだったりだとか、うん、ね、まだ体もね仕上がってないんだよね、うん、ただ痩せただけなんだよ、うん、痩せただけだから適切な必要な、美しい筋肉っていうのはつけられてないから、うん、
それを、時間を取って僕が思うなりたい美しさ、そしてそれが世の中的な称号もしてってね、ダイエットチャンネルの方では追っていきたいかなと思ってます。はい、ちょっとでも始めるんやったらちょっといろいろやってみようかなと思って、うん、こういうのもちょっと施術してみます。そうだよそうだよ、それすごくいいよ、うん、だってさ、ちょっとさ、マジでこれがさ将来的にヤバいものに繋がっちゃうケースだってあるんでしょ。前ポロッと言ってたじゃん、なんか。そうなんですよ、僕この出来物が、うん、頭の上にできたものがあって、うんうん、その時頭の上にできたのがでかくなりすぎて首が痛くなったんですよ。いや、ヤバいでしょそれ、普通にヤバいでしょ。痛くなりすぎて病院行ったら良性の腫瘍だから大丈夫とは言われたんですけど、腫瘍っていう形になっちゃうんだ。なんでこれが悪性だったらまずい。でもそれって食生活が大きく乱れてからひどくなってるんだよね。そうですね、実際に言ったら改善方法は何かって言われたら根本的に解決されたら食生活で、あ、お医者さんに言われたの、はい、じゃあもう熱中症やらなきゃいけないんだって。そうじゃあやろう。僕やらないのといけない理由しかないんですけど、この間それこそ僕本当にめっちゃありがたいことで、周りの人からはめっちゃ心配をしてもらってて。何を？体のことを。おうおうおう。で、この間その腸内検査を受けようって言われて、うん、腸内検査をしたんですよ、うん、腸内細菌を測ってくれて、なんか大腸がんリスクのある菌がありますって言われて。マジで？はい、本来普通に健康な人は0の数値で、2あったら、ちょっとなんか対処しないといけないんです、うん、今まで何千人見てきた中で最高記録が4だったらしいんですけど、僕母が9あったらしいんですこれ笑っちゃダメだよ、お前笑っちゃ笑わせるけどね、リスクがあるってだけなんで、大腸がんっていうわけなんですよ。笑っちゃいけないやつ笑わせにかかるなよ、お前。話の構成が笑いの構成でした。笑いの構成、俺もで、さすがにちょっとバズになっちゃって、うん、ちょっと北原さんのこの、モニターの話を聞く前から、うん、ちょっと来月に一回これファスティングでしか直せないってなのがあって、ちょっとその用途でもファスティングとかもちょっとやろうって決めてたところがあって。あ、じゃあ意識高まってめっちゃいいじゃん。そうですね、なのでちょっとまあこのファスティング自体はちょっとその菌をどうにかと思ってたりするんですけど、ちょっとついにそんなさ、うん、一夜漬けみたいな形でやるんじゃなくて、もう中身から変えなきゃダメでしょ、うん、だってファスティングやったって、じゃあファスティングやり続けるのって話じゃん。でしょ。だからもう根本から変わらないと。そうね、やろう。100億に挑む北原と共に突如始まったコロスケの挑戦。北原の100億事業はこのチャンネルで、コロスケのダイエット記録は密着転生ダイエットのチャンネルで追いかけていく。さあ、はい、なぜ呼ばれたのでしょうか。ダイエットのプロダクトが動き始めるのかなって思っていて、はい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 、私の商品と一緒だって思って、はい、ダイエットさんのサポートをちょっと始めてってます。ダイエットの管理、食事の管理の過程でどこまで追い込んじゃっていいのか分かんないっていう問題ですね。ちょっとここをプロダクトに関わってもらえるんだったら関わってもらえないのかなっていう思いがあってオファーをさせてもらってます。私で本当にいいのかなって、その頃で、はい、ちょっとおじけついたというか、はいはい、考えうるダメリットって何だと思いますか。北原の近くにいることによっていい見られ方をするケースもあれば、悪い見られ方をするケースもあります。浦島さん怖いとか、そういうようなコメントももちろん入る可能性があります。弱者がこれから頑張る人たちって強者になりますよね。で、言えない言わないっていうことを選ぶんだったら、うちのチームでは働けませんよってことを僕が今度その立場になると言わなきゃいけないんですよ。ここまで聞いていただいて、浦島さんの方から確認聞きたいことってありますか。小峠大丈夫って。本当に、はい、怯えてる。はい浦島さんいかがですか。